四季、新しい発見って？うん、あのね、お兄ちゃん、お兄ちゃんの夢って何かな？寝てる時に見るあれかな？もうお兄ちゃんってば、そっちの夢じゃないよ。翼お姉ちゃんは夢ってある？どうかした翼？え？今ため息ついてただろ。疲れてるんじゃない？そんなことはございませぬぞ。元気元気元気すぎて自分でも困るくらいです。ならいいけど。あのね、お兄ちゃんに夢を聞いたのはブルームパレスでの新しい発見に関係のあることなの。イドラスフィアの中で不思議な場所があるのを見つけたんだ。あの扉から行けるんだけど、まだ発見したばかりで詳しいことはわからないんだけど、願いや夢が叶う場所なのかも。そこにあった宝箱を開けてみたら、私でも使える音楽プレイヤーがあってね。それを使うと、一人でいる時でもみんなが作ってくれたチキの歌を聴けるようになったんだ。なるほど。だからもしかしたらあそこにある宝箱で二人の夢も実現できるかもしれないよ。そっか、ありがとうチキ。ここがチキの言っていた場所ね。もしかしたらこの場所の力に惹かれてミラージュたちが集まってくるかもしれないから、気をつけて。それじゃあお兄ちゃん頑張ってね。さあ行きましょう。あの、キリアさん、すみません。少しだけ先に進んでてもらってもいいですか？俺、ちょっと翼と話してから行きます。後で追いつきますから。ええ、わかった。なら私は先に行っているわ。翼、何かあったのか？え？あ、どうして？さっきからちょっと様子が変だから、なんだかぼんやりしてるっていうか、悩み事とかあるんじゃないか？いつき君にはお見通しだね。実は私ね、今度お仕事でキリアさんのカバー曲を歌うことになったの。喜びすぎて気絶するなよ。そのアドバイス少し遅かったかも。私初めてこのお仕事の話を聞いた時、嬉しすぎてバターンって倒れちゃって。そっか。はあ、けどね、心配でもあるんだ。だって
ずっと憧れてきた人のすっごくかっこいい曲なんだもん。私にちゃんと歌えるのかなってずっと不安なの。だからどこか元気がなかったんだな。ごめんなさい、内緒にするつもりはなかったんだけど、ただ少しだけ話しづらくて。せっかくのお仕事だし、キリアさんの歌いたいって気持ちもあるし。この先に答えがあるかもしれない。え？この場所に夢を叶える宝箱があるなら、翼の望みを叶える何かが見つかるかもしれないだろ。だから先へ進んでみよう。いつきくん、うん、そうだね、そうかも。ありがとう、なんだか元気が出てきたよ。さっきまであんなに落ち込んでたのに、不思議。翼の力になれたのならよかったよ。いつきくんはいつも私を支えてくれてるね。こうしてそばにいると私いつの間にか元気になっちゃってるもん。さ、一緒に行こう。早くキリアさんに追いつかないと。敵だ、一気に決めろ。シーダ、力を貸して。もちろん、行くわよ翼。いつでもいいぞ。全部なぎ倒すよ。いいわね。カボンだ、とどめ。お前の技を見せてくれ。ああ、期待してな。準備 OK だよ。やり、いや、私たちの勝ちだね。みんなの応援のおかげだぜ。これはミラージュの気配。てあっ、せい。戦いは回避。気をつけろ。やっ、てあっ。敵の気配は消えたようだ。これはミラージュの気配。ひとまずは安全か。敵だ、不意打ちに気をつけろ。せい。敵の気配は消えたようだ。俺を構えろ、イツキ。戦いは回避できたか。敵だ、一気に決めろ。はっ、俺たちの力を見せるぞ。行くぞ、カルネージフォーム。運命を切り開く。俺たちの力を見せるぞ。ああ、
準備 OK だよ。ちぎれろ。ここか。いいわね。カイ、俺に力を貸してくれ。任せろ。セッション、いける。はぁ、どうよ、毒に侵される気分。シーダ、力を貸して。もちろん、行くわよ。翼、飛んでっちゃえ。ひねっ。わぁ、やられる準備はできたかよ。カインと訓練したんだぜ。やり、俺たちの敵じゃねえな。俺が力になる。行くぞ。せい。敵の気配は消えたようだ。俺を構えろ、イツキ。や、ひとまずは安全か。これはミラージュの気配。や、ひとまずは安全か。敵だ、不意打ちに気をつけろ。や、戦いは回避できたか。いきなりか。や、せい、せい。まずい。まずは。了解。解き放つ。うお、とどめ。ヒーロー参上ってな。それで弱点を攻めろ。バッチリ戻せるから準備 OK だよ。カインと訓練したんだぜ。弱点発見。次、やった。大丈夫、翼ならやれるわ。ありがとう、私頑張るね。了解。よし、シーダに教わった。うんうん、今だ。いいぜいいぜ。俺たちがやるんだ。とどろけ。俺は負けん。スイッチ。どうや、俺の槍はざっとこんなもんや。この調子でガンガン行こうぜ。俺が力になる。行くぞ。やっ、you
敵の気配は消えたようだ。これは何だろう。あ、もしかしてこれってキリアさんがデビュー当時につけてたチョーカーだよ。そうね、懐かしいわ。あの頃このチョーカーは私にとって戒めみたいなものだった。戒めですか。ええ、ステージ上でファンが求めるクールなキリアとしての自分を演出するための鎖だったのよ。なるほど、それって今の翼に通じるところがあるかもしれないですね。どういうこと、いつきくん。キリアさんだってきっと自分をどう見せるか悩みながらやってきたんだと思うよ。今の翼のように。キリアさんが私のように。そう思うとなんだか頑張れる気がするかも。もちろん不安はまだいっぱいあるよ。だけど私もこれをつければキリアさんみたいになれる気がする。ああ、なれるさ、きっと。うん。壊した大事そうに抱えた私。今の慣れてるのが翼のリインカーネーション。すごくクールで聴いてるだけで勇気がもらえるような曲だね。そう？そうかな。ありがとう、いつきくん。あのチョーカーをつけたら自分がキリアさんになったような気がして心配なんてどこかに飛んでいっちゃったの。あー、キリアさんの曲をカバーできた。死ぬ、死んじゃう、もう死んでもいいかも。落ち着け翼。どうですかキリアさん、翼のリインカーネーションは。そうね、自分の歌にもこういう解釈があるんだと思って驚いたわ。新しい翼の魅力が引き出せてると思う。ありがとうございます。これも全部あの夢を叶えられる場所のおかげだよ。そういえばキリアさんの夢って何かあるんですか。私の夢。翼も気になるよね、キリアさんの夢。はい、なります。ぜひ聞かせてほしいです。ごめんなさい、すぐには思いつかないわ。さすがキリアさん。キリアさんほどになったら夢なんてすぐに掴んじゃいますもんね。そうだったらいいわね。